しました。続きまして名古屋駅は分割登場のご案内をいたします。後方席のお客様、グループ1番後方窓側席のお客様、並びにグループ2番後方通路席のお客様は2番通路席よりご登場ください。大変お待たせいたしました。続きまして名古屋駅はグループ3番前方窓側席、並びにグループ4番前方通路席のお客様、名古屋駅ご利用の皆様をお機内へご案内いたします。2番通路席よりご登場ください。本日もアイレクトアライン並びに ANA をご利用くださいまして誠にありがとうございます。アイベックスエアラインズ並びに ANA からお客様のお呼び出しを申し上げます。アイベックスエアラインズ並びに ANA から搭乗時刻のご案内をいたします。大阪伊丹空港行き9時20分発アイベックスエアラインズ78便、並びに ANA 3178便の機内へのご案内は9時5分の予定です。新型コロナウイルス感染拡大防止策の一環として、機内通路での混雑、3密を避けるため、事前整列並びに優先搭乗を一時中止しております。会員ステータス、搭乗クラスに関わらず、後方窓側席のお客様よりグループ順にご案内いたします。搭乗員に印字されたグループの案内があるまでお待ちください。また、アイベックスエアラインズ並びに ANA では、ご搭乗にあたり、マスクなどの着用と手の消毒をお願いしております。理由なくマスク等をされないお客様については、ご搭乗をお断りする場合がございますので、搭乗前までに着用のご協力をお願いいたします。消毒液は改札機通過後に設置してありますので、ご搭乗前にご利用ください。皆様のご理解とご協力をお願いいたします。今日もアイベックスエアラインズ並びにスターアライアンスメンバー ANA をご利用くださいましてありがとうございます。アイベックスエアラインズ並びに ANA から大阪伊丹空港行きご利用のお客様に事前改札サービスのご案内をいたします。9時20分発大阪伊丹空港行きご利用のお子様を連れのお客様、妊娠中のお客様、ご搭乗に際し係員のお手伝いをご希望のお客様はどうぞ2番搭乗口よりご搭乗ください。続きまして大阪伊丹空港行きは分割搭乗のご案内をいたします。グループ1番、グループ2番、後方座席をお持ちのお客様、どうぞ2番搭乗口よりご搭乗ください。お待たせいたしました。アイベックスエアラインズ並びに ANA 大阪伊丹空港行きはグループ3番4番を含むご利用の皆様を飛行機へとご案内いたします。9時20分発大阪伊丹空港行きご利用のお客様は2番搭乗口よりご搭乗ください。また改札機通過の際に発行されるピンク色のご搭乗案内用紙はお客様ご自身でお受け取りいただきますようお願いいたします。今日もアイベックスエアラインズ並びにスターアライアンスメンバー ANA をご利用くださいましてありがとうございます。